では行きましょうか。はい、はい、では行きまーす。今日は何なんでしょう、はい、これは。はい、あの実はですね新番組が FM さんでスタートします。おーイエーイで、6月からスタートするんやけど、何にしようかまた全然ノープランで。だからこれ今なんかもう全く何もなくおもむろに始まってるんですよ。タイトルすら決まってないっていうで、あのただ一つ決まってるのは、せっかくお隣に香川テレビがあるんだから、テレビとラジオとタッグを組んで何か新しいことをしようみたいな、そこだけは決まってて、ドキワク、うん、ワクドキで、私はね今まで割とこうもうやりたいことをやらせてもらってるので、はい、もう引き出しがないんよね。いやいやそんなことはないと思いますからね。いやいやいや、もうちょっとここは新しい感性で、もう二人になんかやりたい番組をやってもらえたら嬉しいなっていうふうに思ってます。それは結局その枠だけあって、特に今何をするかも決まってないってことですか、うん、フリートークの番組とか。そう、それも全然お知らせする番組とか。ただ今放送枠っていう時間帯だけは決まってて、の6時から KBN のイキイキワイド FM さんでも流れてるんですね、うん、でそこからちょっと15分クッション開けて、情報プラスワンっていう KBN の番組が流れているので、うん、その空白の15分間がちょっともったいないなって、せっかくならその間もちょっと楽しんでもらいたいなっていう枠にしようっていう、もうほんとそんなざっくりだけ。テレビの方はね、うん、今やと香川県内の、うんうん、中さん、はい、それから水戸代の方のニュースが流れる間の時間ってことですね。そうですそうです、うん、なるほど。なんかもう真面目に話が進んでるけど、私空白の15分っていうのがもうなんかもう名探偵系のあれみたいな気になっちゃってなんでそこをスルーしたんやろ。それ今黙ってたの。もうずっともうスルーだ。なんちゃ思ってなかった。空白の15分、すごい。そうアリバイ、そう大切片言になってる。アリバイ大切アリバイ大切でどうですか、タイトル。アリバイ大切空白の15分とかでも。空白の15分あ、それはそれでかっこいいねで、あのちょっと今からみんなにね考えてもらいたいので、はい、じゃノートを支給して、はい、これでいっぱいアイデアを。ノート支給された。アイデアを、はい、ありがとうございます。どんどん書いてってください。書いて、今から書くんですか。もう書いて、自由に書いてもらって、だってタイトルも決まってないし、うん、だからそのうちロゴも決めたいし。ロゴ、そうか、タイトル。でもそういうタイトル決まってからですよね。そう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 。なるほど。で私が絶対に、まあ、あの長いタイトルでも短いタイトルでもええんやけど、KBN と FM さんがやってますよ的なことは分かるようにしたいっていうのが、うん、なんであの、なるほど、なんか例えばコラボとかで KBN×FM さんみたいな、スマップスマップみたいな。あ、そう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 、それいいんですか、まあ、それはスマップだけやけど、スマッピースマッピーとかにしてるかそんな分かりやすいパクリそう、なんかね KBN FM さん、なんやろうな、なんでしょうね。ノートあるあるなんですけど、うん、最初ってめっちゃ綺麗に書きたくないですか。全然めちゃめちゃ綺麗に書くよ ね。あ、そうそうだ、最後の方すっごい楽書きになってきてね。そう、もうね、2、3ページになったらどうでもいいやみたいな感じになるけど、うん、なんか4月のね、ノートめっちゃ綺麗になる何を書き出した。え、FM さん、あ、FM さん袋文字をね、うん、なんかじゃあ私、ま、キラリちゃんみたいなキャラ考えよう。キャラクターがいたらね、キラリちゃん、うん、ちょっと書いてみようかな。キャラクターできたら後々商品化できるよね。めちゃめちゃ夢がもういきなり大きいとこ行ってますねタイトルも決まってないのに、もうキャラクタービジネスのこと言ってるっていう。そう、何するかも考えないかんからね。何するかはどうしましょうか、うん、10分やと。でも結構そんなよくわかんないですけど、うん、テレビやと10分って言うと、うん、なんかいろいろできそうで案外短いっていう、うん、あ、確かに。いつものねお邪魔中継とかでも、うん、あっという間で終わっちゃうからね。あっという間ですからね。特に出おる人は特に、さやかちゃん、キラリちゃんみたいなキャラクターってキラリちゃんです、それ。キラリちゃんです、それ。キラリちゃん見ながら書いてた。そうそう、いやだってキラリちゃんってね、
案外こう知ってんのかなみんな。キロリちゃんFM さんのキャラクターあんまり知られてない。ちょっと知ってんのかなみんな。ちょっとね寂しい。いやそうなんですよ、私ねキラリちゃんねうまく描きたいなって今思ってるんですけどキラリちゃんすごい単純なイラストの割に何気に難しいって。難しいです、なんかこのサンゴ礁みたいな周りのね太陽のこうねうねうねが。そもそもキラリちゃんっていつできたんですか。キラリちゃんは歌ずにあの恋波スタジオが誕生した時に合わせて完成した。何年前、何年前やろう、結構前、高校時代ぐらいかな、10年ぐらい、十何年前ですかね。 10年なるんかな、10年なるかな、あ10年なるみたい。実はあの KBN にも、うん、なんかキャラがいるようでいないんで、え逆かいないようでいるんですよ。なんかあの CM 出てる子いるよね。そうそうそう、あれね、うん、なんか名前もね、うん、複数説があるよね、あれ、うん、私はあのケビニャンとかって聞いた。そうなんですけどケビーニャ、ケビーニャとか、うん、ケビーヌとかなんか女子っぽい名前もあるんですけど、私割とねあのキャラ好きで、うん、あ間違えた、でも、ね、猫かわいい。間違える自由に書いてんのに。すごいなんかめっちゃ立体的な FM さんが出来上がってる。そうです、こんなんじゃなかったでしたっけ。なんかあのアンテナついてなかった、どっかに。あこうなんかついてますね。あのねここがこうビヨビヨビヨみたいな、ビヨビヨビヨみたいな、耳が伸びたみたいな。なかわいい。これすごいですね、いきなりなんかラジオやのに、うん、みんなで全然伝わらない絵を描き続けるっていうこの尺が心配やな。斬新すぎでしょ、尺が心配すぎる。私でもね、うん、KBN と FM さんでしょ、うん、てかまあ KBN を先に持ってきてもいいんですかね。うん全然それはもうどっちが先でも自由です。 KBN さん、 KBN さんでね、KBN さんこの猫が、うん、次話がいい。じゃあ猫があのケビン、うん、ケビンかもしれないっていう。ああだからあ確かに KBN ってケビンって読めるもんね。そうなんですよ、だから KBN さん、 KBN さん、 KBN さんからケビンさんとかも、そうケビンさんしかないですね。ケビンさん、ケビンさん、だってもうまんまケビンケビンさんめっちゃ名前になったね。いやもうええでしょそれ、覚えやすいですよ。あもう番組タイトルじゃこのままケビンさん面白いね。いや空白の15分でもいいんでしょ。いや絶対これでしょ、もう使うわ。ケビンさん、うん、もうまんまケビンさん、うん、なんかでもそうなってくると KBNSUN でケビンさんなのか、カタカナのケビンさんなのか、ひらがなのケビンさんなのか、あもうそれもなんかな、まあ、ロゴ、まあ個人的にはどれやろうな、ひらがな、ひらがな可愛いよな。アルファベットは多分でもちゃんと読めないですよねきっと、うん、ケビンさんとは KBN さんって、うん、私のイメージケビンさんはサングラスをしてるイメージ、うん、そこの話なの今。めっちゃなんかキャラクター一人で妄想の世界に入っていけるさやかちゃん。そこの話をしてたよね。いいね、なんかそのゆるい感じ。今ちょっとケビンさんを作りますので内容よりも先にキャラクターができてくるっていう、交互期待。ケビンさん、あじゃあひらがなでケビンさん、そうですね、うん、ケタイトル決まっちゃった、ケビンさん、なんかなだらかに決まった ね。ケビンさんはねこういうサラリーマンなんですよ。ね、サラリーマンなんや。ちょっと疲れた。それ俺らの分身なの？サラリーマンっていうのは。あいやいや全然もう。全然関係ない人。独立したなんかアナウンサーでもなければ DJ でもないみたいな。猫商事みたいな感じの商事会社な。ケビンさん。働く猫なのね。働く猫です。あでも。足長いし、どうだか。やばいよそれ。あれ間違えました、あれ間違えちゃった。こうちょっと、あれなんかワイドパンツみたいになっちゃった。なんかもっとこう、なんかめっちゃ笑われてますけどね。
ちょっとあのちょっとガサイになあり私ほんまに美術向かうのですけど、私より画伯な人久しぶりに見た。これはすごいですね。いやええよそれ、それいいよ。なんかもうもはや足がどっち向いとるのか、もういや足はこういうイメージです。こうあクロス、あなるほどなるほど、あなるほどね。そうなんですよ、うんうん、ちょっとタバコが好きやからこうこういう持ち方の人だと思うんですよ。あ親指と人差し指でこうやってこうタバコを掴む感じ。でもその持ち方がわからんからこう丸にしとく。いやめっちゃむせる。いやいいね。いやいやこんなキャラクターおらんよ。ここが肘なんやね。えここが肘なんやな。うん、いや本当は、うん、なんかもっともっとかっこいい感じにしたかったんですけど間違えました。いやでもいや素晴らしい、それでいいよ。こういう感じかな、うん、じゃあこれ一体どういう風になっとるかって、これ聞く人は全然どういう形でこれ公開して Facebook とかでなんかこう写真とかあれするんですか、例えば、うん、いやでもせっかくやから今 FM さん YouTube とかも力入れとるから、そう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 、それでね、うん、そう今も撮りょんですよね。そうなんかあるなとは思いながら、そうこれ KBN の方の YouTube のチャンネルで、うん、あじゃあこれ YouTube で流してもいい。そうこれはもうノーカット版でやろうかなって。さすが宮川くん、だから10分の尺でしょ、で10分より溢れた部分は全部、うんうんうん、YouTube の方でもしかしたら1時間かもしれんし、そっかもう完全版はそっちでっていう風にしたいんです。あなるほどね、あいいですね。とりあえずじゃあ今私たちが話してるところも流れるかも。そうそうなんですよ。だからね何も気をそのあのカメラあのカメラと思っちゃいます、うんうんうん、あのカメラに何も気をつかずにみんな書きよるからね、はい、あのカメラにすら何も映ってないっていうね、うん、あ致命的な問題がひたすら書いてるっていう。そうそうなんですよ、うん、なんかさやかちゃんの私はもう真面目に書いてるだけやから宮川君に至ったら FM さんしか書いてない。 FM さんしか書いてない。さやかちゃんはなんかちょっとさやかちゃんのケビンさんを皆さんにもうできたんでしょ、ロゴまでできたよ。なんかこう猫なので、うん、ケビンさんはケビンさん猫、あでもやっぱどっかにキラリちゃんを入れたいからなんかえあででも自然にこういう感じ、こうなってんのこういう感じですね。できましたケビンさんどうかな。ちょっと見した方がいいですそれ。これケビンさん、いやでもねちょっとみんなあんまりいやもうでもこれ絶対さやかちゃんしか描けんよね。ちょベースそれにしましょう、うん、ちょっと今難ありですけどだいぶベースそれでいいね。いやこれはじゃあ見ました原さん、これケビンさんこれでもね、私一つね、ちょっと失敗したなと思うのが、これね、眉毛じゃないんですよ。えそうそう、こうなんかね、これこう見たらわかるかな、このブラさんが顔面に突き刺さってるんですよ。てかよくわかりましたね、それ。遠近感。てかよくわかりましたね、それ。私今言ってないのに。これサングラス。さすが。ディクシってなってる。あうんの呼吸で。ね。いやいいわ、なんかもうそれ誰も書けんわ。なんかそのがかけられてないっていう。なんかその柄の T シャツだったら私着てもいいよ。え、うん、本当ですか、うん、まあでもなんか一周回ってちょっとありかもしれない、うん、そうなんか黒 T シャツで白ラインとか、うん、白 T シャツで黒ラインぐらいですね。じゃあケビンさんでいきましょうか。はい、ケビンさんで決定です。で、うん、本格的な放送は6月3日からスタートになるんやけど、はい、それ今日が27ですか。27から放送をしてます。27の週流れてるんですけどね、このなんていうんですか、企画会議みたいなのが、はい、ほう、うん、でせっかくならこんな可愛いタイトルやったら今ちょっと思ったんがケビンさんみたいな、あその声を取って、そう今日の締めにね、ケビンさんみたいなのがいいかもしれないですね。子供を使いたいですね。子供、ああ子供ね。子供さんの声、ね、宮川さんの可愛い声でもいいんですよ。ちょっとどうぞ。めちゃめちゃやりにくい気をするよね。でどうぞって言ってこう書くっていうこの放置な感じ。なんかリスみたいになっちゃった。もうマイペースですね。ね
もう世界が出来上がってる、内容決まってないよ。何の番組にする？そうですね、ね。そこそうです、ね、そこ大事。何の番組にしましょうか、ね、10分ですよね。10分やったら、うん、まあ、10分か15分枠なんで、15分喋ってもらってもいいし、曲かけてもいいし。で、あ、そう、私一つ、いつもラジオ私進行させてもらうことが多いんやけど、はい、この番組に関してはもうこの人が進行役って決まってるんじゃなくて、毎回こうなんかくじ引くとかして、うん、進行役がばらつくみたいな、ランダムで決まるみたいな。進行ってそもそも何をする人なんですか？とりあえず最初喋り出す人、最後締める人、うん、このままグダグダ終わったら言い出しっぺですね。そう、うん、で仕切って、ね、こうやって脱線、ね、しよったら止める人。まあまあ脱線がおもろいパターンもそうそう、うん、ありありありつつもですけど、うん、なので、まあ、それはちょっと3人の誰かが、うん、はい、で内容的にはまあやっぱりね、真面目に地元の情報も入れてもいきつつ、ね、なんかイベントが近かったらイベントの話もいいし、やっぱうちとしては特番の時期になったらやっぱちょっと特番困難しますっていうのは言いたいですね、うん、そう、うん、いいですね、特番、うん、特番。あれ、これってどれぐらいのペースで放送される？月に毎週更新で月曜日に新しくなります。はいはいはい、はい、うん、毎週更新で月曜日、うん、で月火水木って流れます。ということは、まあ、ちょこちょこ特番の時期になったら告知を入れるって感じですね、うんうんうん、なんかいずれは、うん、なんか見に来てほしいですね。ああ、それね。皆さんにね、うんうん、ぜひぜひ。公開収録みたいな。はい、公開収録もう。公開収録。あ、それも楽しそう。うん、そこから見てもらう。うん。そのうち参加してたりとか。うん、いや、ぜひぜひ。いや、もうせっかくやったらもう誰でも出れるようにしたいんですよ。うん、なんかいろんな、なんかマニアックな人が登場するとか。うん、なんかもうね、ちょっと。境で打たずに遊びに来たんで、うんうん、行きますみたいな、うんうんうん、県内じゃなくても、ね、ちょっとこんなんあるんで見てくださいでもいいですよね、うん、いい、あ、面白いもあったら持ってきてください。県外といえば香川に来たいと言ってくれてる甲冑隊の人が徳島にいる。なんか香川に来たいってどういうことですか？そう、香川に移住したいってことですか？いや、PR に来たいって言ってる甲冑隊の人たち、すごい、うん、KBN も出たいですって言ってたんで。いいですね。いや、じゃあちょっとそれ、うん、ね、甲冑の人たちがスタジオに集まる、締め切合って、うん、カチャカチャ言いながら、別何も喋らんでええんで、ホラガイ吹きましょう。存在なんだけど、ホラガイ、それはまたどうなってんのこれ。あ、これなんかプロデューサー風みたいな。え、目そんなキラキラな、乾杯みたいな。そう、なんでかっていうと、こうサングラスがないとこういうこうキラキラお目目なんですよ。サングラスの下にキラキラお目目が隠れとんや。なんかもうちょっとこうすごいね、いや、リフレッシュみたいな。サングラスからはみ出すぐらいのお目目の。ほんまですね。いや、でも楽しい番組になりそうな予感は、収集がつくかどうかは分からんけど、ね、いや、でも多分もう進行によるの、おいおい10分じゃ少ないねっていうことになるんじゃないですか、分かんないですけど。確かに、うんうん、ね、もう枠の拡大をちょっと、いや、それ面白いってなったら、ね、30分1時間レギュラーで、境で打たずのケビンさんに来てほしい。私ケビンなんですっていう人いないですかね。それちょっと分からなくなっちゃった。ごめん、何言うか分からなくなっちゃった。なんか私も何の話か分からない。ちょっとどうぞ。お返しします。怖い。スタジオにお返しします。いや、もうこんな感じでいいと思います。はい。ということで、はい、6月3日からスタートします。はい、KBN と FM さんがタッグを組んで放送するケビンさん、はい、ケビンさん、はい、ぜひ皆様交互期待、お楽しみに、はい、聞いてね、ケビンさんです。じゃあちゃんと詰めよう、はい、はい、お願いします。お願いします。